柔術のインセラデラの説明しますね。すごく簡単な動き方なんですけど、ポイントがあります。ポイントとは、頭と足はなるべく畳につかないでください。じゃあ、一回やってみましょうか。最初は、こういう向きにやってください。それで、OK？アシスタントが見てるからね、映像が。足を上げてください。頭も床のままじゃなくて、こうやってやってください。それで、お尻動いて、それから肩を動いてください。じゃあ、お尻、肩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 、繰り返して続けてください。OK？ じゃあ、そうすると、最後までいかないんですが、途中までやりますので、もしわからなかったらまた聞いてくださいね。じゃあ簡単にやりますね。最初はお尻を置いて、ちょっとうちの体が横になっている状態ですが、それで止まらずに肩を置いてくださいね。肩。じゃあ続いてやりましょうか。お尻肩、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 お尻肩。覚えてください。もちろん足も止まらずに動いてくださいね。じゃあ今から戻りますね。戻るとき、お尻肩でもいいけど、あっちゃうので、肩お尻でやりましょうか。お待ちくださいね。1、2の3、ずっと頭は天井向きでしてくださいね。どうでしたか？エンセラデラです。バイバイ。